じゃこんにちは、豊さん。はい。金曜日からの3連戦終わりましたが、はいはいはい、はい、今回の気になった試合やプレーなどありますか？まず巨人、はい、まあ、金曜日のね巨人だけど、はい、まあ、野上が先発して、はい、まあ、いいピッチングするんだよ。はい、これヤクルト戦です、ね、そう、はい、ただそのエースの小川がね、はい、やっぱりこうコロナで主力がいない中非常に古今奮闘というか、うん、で村上がその試合で決勝のツーランを打つというね、だから非常にチームが今一つになってるなという感じがしたし、まあ、野上も、うん、2点で抑えたんだよね、村上の一発だけで、はい、だからこの野上も復活してくるんじゃないかなっていうようなことを感じさせてくれたゲームだけど、うん、ちょっと巨人が打てないのがちょっと心配だね。で、DeNA 対広島、はい、まあ、これは0対4、4対0で広島が勝つわけだけど、はい、この試合立ち上がりにミスが3つ立て続けに出るんだよね。うん、だからここら辺はもう誰とは言わないけども、はい、ちょっとやっぱりミスが出てる以上はちょっとチーム状況を考えると、まあ、苦しいなっていうふうに思ったゲームだし、広島の方はやっぱこうエースが投げるとやっぱ安定感抜群だなという、うん、まあ、大瀬良が投げたんだけどね、はい、まあ、それでやっぱ阪神に勝ち越してきて、まあ、広島は今年強いなっていうやっぱり印象を受けた試合だった、はい、で阪神中日、はい、3対6、はい、中日が勝つわけ、まあ、藤浪がねボークで1点を失った後に、うん、こう崩れていくかなっていうふうに思ってたらしっかり投げ切ったんだよね。これ勝ち投手にしてやれよかったのになっていうね、うん、藤浪ももっと乗っていけたかなっていう感じもしたけどね、はい、でこの中で鈴木浩志、これがドラフト1位で入ってルーキーの時は抑えをやってたんだけどさ、でやっぱ状態があんまり良くないと制球なんだということで手をちょっと下げて投げるようになったんだよね、うん、で一勝したという、はい、まあ、このピッチャーも力があるからね、まあ、一つ勝つことによって、まあ、自信にもなっただろうし、まあ、この後の活躍に期待と、はい、まあ、その中で木下というキャッチャーが、はい、藤浪からチャンスの時に三振を2打席ぐらいしてるんだよね。だけどまたのチャンスに打ち4打点を挙げるという活躍で、はい、まあ、逆転でね中日が勝つ。まあ、ただその中で岩崎っていうところがさ出てスワレスにつなぐという系統を矢野監督は使わなかったんだよね。それでちょっと逆転負けになったんだけどさ、はい、まあ先を見据えて系統をね、いろんな系統を試してんのかなっていう節があったゲームだったね、はい、まあやっぱりチームが調子いい時に、まあ、そういうことをやるとなかなかこう波に乗れなくなって来るような時もあるからね、はい、まあ、ちょっと危険だなというふうには思ったけどね、うん、この試合では。でパリーグは、はい、まあ、日本ハムロッテ、はい、まあ、2期は安定感抜群だけど日本ハムの吉田輝星、これがやっぱちょっとなあいかんかったな、はい、で結局4対16という、はい、まあ、16点を取られたという、うん、まあ、ロッテもその前日の試合、まあ、2桁得点をしてて得点圏で、まあ、打てるようになる、打線がつながるようになってチーム状態は非常に上がってきたかなというね、うん、まあ、そういう試合でした。で次に楽天オリックス、はい、ね、4対2で楽天が勝ち、まあ、エース涌井が投げたんだけどもやっぱ抜群の安定感だね、うん、やっぱコントロールがいいわ、はい、コントロールがいいのとやっぱこう動じないというかさ、うん、まあ、低めに制球もできるしね、まあここら辺はただオリックスの 山崎福也、まあ、このピッチャーももう4点で抑えてさ、まあ、そこそこゲームを作ってきた、うん、やっぱオリックスのピッチャーはいいよ、はい、山本とか、はい、田島とか、うん、山岡とか、ただこの試合でやっぱ茂木が当たってる、はい、うん、茂木が非常に好調を維持してるっていうんでね、浅村茂木っていう打線がつながると、うん、
まあ、非常に怖い打線になってきてるなという。でソフトバンクと西武、はい、2対6で、ソフトバンクの負け、西武の勝ち、はいはい。まあ、高橋光成にソフトバンクはちょっと弱くてさ、この試合前まで6連敗中だったんだよね、はい、でこれで7連敗になったんだけど、まあ、ソフトバンクの投げたエース石川、はい、開幕投手だね、まあ、腕を下げてるんだけど、ちょっとコントロールになんかちょっと安定感がないというかさ、ちょっとボールとストライクがはっきりしてるし、まあ、ちょっと制球なんだなっていうのがね、はい、あったんだよね、それとこれ試合始まる前にチーム打率が2割1分1厘、はい、ソフトバンクらしかなる、そうですね、でホームランもあまり出ないということで非常に苦しんでる。ただこの前日に山本由伸に切り切り前してるんだよね、なんかそういう後遺症があったようなこうゲームに見えた。ただソフトバンクはやっぱこう打てないとやっぱ苦しいね。で昨年も打てなかったんだけど春先、はい、でもピッチャーの頑張りで勝ててたんだけどさ、はい、まあ、なかなかやっぱこう調子が出てこないソフトバンクのね、でこれで3連敗だ。で土曜日で巨人対ヤクルト、戸郷対田口の投げ合いで、はい、まあ、2対2の引き分けで、田口がさ開幕の2戦目投げた時にまあ阪神の佐藤にホームラン打たれるしちょっととっちらかったんだよね、はい、で躍動感もなければさ、なんかこうボールとストライクもはっきりしてるし、だけどこの日はやっぱこう良かったね、ボールがよく動いてた、だからボンダの山を築いていったんだけどさ、はい、一方戸郷も良かったね、村上にまたホームラン打たれるわけだけどさ、はい、その2点で辛抱してね、もう全然悪くないし非常によく見えました、はい、ね、ただそのやっぱ打てない、はい、まあ、ヤクルトはやっぱメンバーを変えてるだけにさそんなに点は取れないと思ってたんだけど、やっぱ村上が一生懸命頑張ってんね、でやっぱ打てない中、打てないっていう中さ、やっぱ坂本が3本打って気を吐いたりだとかさ、まあ、最後若林が同点タイムリー打つとかさ、はい、まあ、なんとかやっぱこうゲームにしてるよね。だからここら辺がやっぱこう巨人の底力であって、はい、まあ、ヤクルトの苦しさかなって、逃げ切れなかったっていうのがね、はい、で阪神1対0、はい、阪神中日、はい、ね、阪神の勝ち。青柳も素晴らしかったけどさ、柳も素晴らしかったよね、なんかオープン戦の時から打たれるさシーンをよく見てたけど、はい、だけどこの日は本当に素晴らしい、もうピッチングもしてたし、はい、まあ、青柳はさすがだなっていうようなね、投球でなんか両方のピッチャーに勝たせてやりたかったなっていうふうに思うぐらいのピッチングをしてくれたよね、はい、ただその中に阪神の山本、巨人から金銭トレードで来た、はい、がサヨナラヒットということで、まあ、ヒーローインタビューでねチームの一員になれたという、はい、ことを言ってたけど、まあ、まさしくね、やっぱ俺も移籍したことあるけど、やっぱ何かこう活躍しないと、なんかちょっと蚊帳の外にいんのかなっていうような感じがしてね、はい、自分で勝手にね。だけどそのサヨナラヒットで自分の立ち位置を見つけたという、まあ素晴らしいサヨナラヒットで、はい、まあ、阪神が 1-0 ということで勝ちました、はい、で DeNA 対広島、はい、まあ、京山対栗の投げ合い、はい、3対7、はい、また負けてるという。そうですね、なかなか白星が遠いという。いやいや本当にね、まあこの試合で坂倉がさ満塁ホームランを打つシーンがあったんだけど、はい、まあ、5回にね、はい、この時に松山は前日の浜口に対してヒットを打ってる、はい、左ピッチャーはあまり苦にしないんだよね、ただ坂倉っていうのはさやっぱバッティングは素晴らしいんだよ、はい、だけど左ピッチャーに唯一欠点があるというかさ、率が悪いというか、はい、だからここら辺でなぜ 左ピッチャーを使わなかったかなっていうんですね。まあやっぱもうこう負け続けてるとさやっぱそういう勘も鈍るのかなっていうね、大輔の。なるほど。でこの試合でもその国吉に変えて左を持っていって松山に、はい、打たれて追加点を取られるというさ、まあ、やっぱこう悪い流れの時にはうまくいかないなっていうような、そういうことを感じたゲームだったよね、はい、で楽天オリックス、
湯気と山岡の投げ合い、はい、楽天が3対2、楽天は山岡に対してものすごく苦手意識があったんだよ、はい、で、なんていうの、1割8分ぐらいしか打ってないんだよね、うん、通算で、はい、打率がね、はい、うん、だけどここら辺で払拭をするという、うん、で山岡がさ勝てなかった理由っていうのが4番の浅村5番の茂木に対して全部フォアボールなんだよね。そんなことありますかね。なあ、はい、でその試合で計浅村が4個、はい、茂木が4個、はい、計8回出塁されてるんだよね、はい、フォアボール全部、はい、それがやっぱりさ1本打たれるとさやっぱこう点になってくるよね、はい、だからここら辺のそのフォアボールが痛かったなというさ、そうですね、だから山岡が15試合投げて 1.94 だ、だそれだけ相性が良かったのにやっぱフォアボールでもう自滅していったという、まあ自滅という点差ではないけどさ、はい、やっぱもったいないゲームだったなという、点差がないだけに、そうだよな、なんかもったいないよね、はい、でもその四球絡みで点になってるからね、うん、でやっぱジョーンズがちょっと問題かな、うん、やっぱこう吉田の後を打ったりだとかさ、はい、するとやっぱこう非常に淡白に見えるねジョーンズがね、うんうん、はい、そしてソフトバンク対西武、はい、高橋嶺対浜谷、はい、の投げ合い4対7で西武、はい、ね、まあ、高橋嶺はコントロールがさやっぱあんまり良くなかったね、うん、まあ、そんなにコントロールで苦しむようなピッチャーじゃないんだけどさ、はい、だけど制球が非常に悪く、まあ、こう本当に苦しい投球が続いたということ、はい、それと浜谷は非常あのテンポよくね、はい、投げられて良かったと思うし、はい、まあ、その中でウーネンティン、はい、これがねこの選手が非常にあの日本の野球に慣れたというかさ、うん、まあもともとその日本の学校に行ってたんだけどさ、はい、なんかこう一軍のプロの水に慣れてきたというかさ、うんうん、実力をこう発揮し始めてるというね、はい、非常に頼もしい結果を残してる。だからもう日本ハムでホームランを打ってからかな、日本ハムだったかな、ホームランを打ってから初ホームランをね、はい、打ってから今日もっていうか土曜日も5打点上げてるというね、大活躍ですね、大活躍だよね。ただこの試合で外崎が腓骨骨折になって、はい、まあ、辻木監督曰く4、5、6番がいなくなったと。そんなこともありますか ねこれも怪我っていうのはさ、まあ非常に大きく響かなきゃいいんだけど、うん、でもこの試合は4対7、7対4で西武が勝ったという、はい、でもソフトバンクは連敗が止まらないというね。そうですね。で、もう一試合、はい、日本ハム対ロッテ、はい、噂対美馬、しまったゲームになるかなと思ったら5対6、うん、ロッテの勝ち、はい、ね、この中で鳥谷が先得点、はい、で、まあ、中村が総裁しそうということで、はい、まあ、この鳥谷の頑張りがなんかチームを支えてるような、うん、でもう今やショートでスタメンで出てたりだとかさ、ね、だから非常にあの今年いいなっていう感じがするよね、はい、ただ日本ハムも4連敗ということで非常に苦しいね、うん、そうですね、うん、さて、はい、日曜日です、はい、ね、巨人対ヤクルト、はい、今村対金久保、はい、2対1で巨人が勝ち、はい、巨人とても大変なニュースがありましたよね。あったよね、はい、コロナの、はい、陽性反応が出たというか、そうそうそう、選手がいて、だから最初のさ、はい、発表はウィラー入ってなかったんだけどさ、そうですね、ウィラーだけ絶好調だったんだよ、もう本当に試合始まる直前に、そう、はい、ウィラーだけ調子が良かったのよ、ウィラーまで抹消になったという、そうですね、だから非常にこれ痛いなっていうようなね、うん、選手、まあ選手の抹消なんだけど、はい、まあ、この中で廣岡がね、逆転のタイムリーというか、あ、勝ち越しか、はい、勝ち越しタイムリーを打ったりだとか、はい、立岡がファインプレーしたりだとかさ、はい、
勝木が送りバントを一球で決めるとかさ、うん、なんかこう新たに登録した人が頑張ってくれてね、はい、あの逆転することができたんだけどさ、ただ金久保もよく投げたよね、うん、でヤクルトも4番の村上に走らせたりだとかさ、はい、まあ、非常に抵抗は見せたんだけど、うん、まあでもこの全体見てもヤクルトはやっぱ結束して頑張ってる、で、ね、で村上がこういう危機状態の時にチームがね、はい、なんか一人で引っ張ろうという姿がすごく美しく、うん、感じたよね、はい、で DeNA 広島、はい、坂口対野村、はい、今季初登板の坂口、はい、ベテランもうベテランって言ってもいいのかな、3対1で DeNA が勝ち、はい、ようやく本当だよ本当にいや長かったと思うよ、はい、本当に。ただ坂口は、うん、あまりコントロールが良くなかったのね、はい、でフォアボールを出すようなコントロールじゃなくて甘い球もたくさんあったんだけど、なんかね多彩、うん、で大きなカーブもあるし、だから広島のバッターに的を絞らせない、うん、そういうピッチングができたと思うよ、はい、でそれを助けたのが神里の先制ホームラン、はい、でその後のダイビングキャッチ、うーん、鈴木誠也の先頭打者で、はい、もうあわやツーベースっていうあたりを飛びついて候補したりだとかさ、ではすごく活躍も見れたよね、はい、で宮崎のホームランだとで牧の、あのタイムリーだとかさ、はい、まあ10打点だからさ、うん、今単独トップかな、そうですね、リーグでトップって、ね、そうだよね、はい、とかね、はい、まあそういう活躍もあり、最後は三島が抑えたんだけどさ、三島も硬かったね、うん、やっぱプレッシャーだろうね2者連続フォアボールでさ、バントで送られてって、はい、1打同点まで行ったんだけど、はい、まあなんとか抑えてね勝ったという、はい、よかった。よかったです。本当にね。DeNA 大輔おめでとう。ね、でウイニングボールを渡したらさ、はい、坂口も初勝利なんだよね、プロ入り。あ、だからまあ監督が坂口お前が持ってろということで坂口に譲るというね、はい、まあこれは当然だと思うんだけど、はい、半分にしてもいいなと思ったんだけどね、はい、うん、ただ広島はあと1本出てればこの試合はね、はい、どうなったかわからないというところまでやっぱりこう広島追い詰めていったなという感じがした、はい、で阪神対中日、はい、ガンケル対小笠原、はい、3対1で阪神ね、でこの試合で佐藤が先発から外れたんだよね、はい、うん、うん、で左ピッチャーからホームラン打ってるし、はい、左ピッチャーからヒットも打ってるとよくね、右ではあの右ピッチャーは1本しか打ってないんだけどさ、はい、なんで左小笠原の時外すのかなと思って、で代役に使ったのが陽川、はい、まあ、陽川もすごく成長してるんだよね、うん、その陽川が決勝タイムリーということで、はい、まあ、矢野監督のその起用がズバリという、はい、ね、代打に出てきた佐藤が満塁であわやや満塁ホームランかというね、はい、やっぱり見せ場を作ってくれるなっていうね、うん、ただ小笠原中日の、はい、よく作ったんだよ、6回2失点ゲームを作るも、うん、勝てなかったという、うん、で小笠原が勝ってくるようになってくるとね、はい、まあ、中日も楽になってくるなっていうふうに思ったけどね、うん、この試合ではね、はい、で、はい、楽天オリックスパ・リーグ、はい、これはすごいよ、早川対宮城、はい、ね、早川注目のドラフト1位の選手 で、はい、で宮城というのは2年目、はい、0対4宮城の勝ち、宮城の勝ちはオリックスの勝ちだな、うん、で早川はこの前日本ハム戦で勝ったんだけどさ、低めの制球がすごく良かったんだけど、今日はなんかすごく高めを打たれてたね、うん、やっぱプロの怖さっていうのはさ、いくら速くても高めに浮いたボールっていうのはやっぱこう狙われるね、捉えられる、はい、だから、やっぱり低め低めっていうのを丁寧に投げてほしいなっていうふうに、ただ吉田は素晴らしいね、左のインハイのここってなかなか打てないよ、はい、だけどそれをものの見事に打ったって、まあ早川もびっくりしたと思うけど、うん、だけど吉田のやっぱこうスイングのスピードの速さ、
これはやっぱすごいなっていうふうに感じた。はい。それと宮城、はい、緩いカーブ、うん、110キロぐらいと100キロぐらいと、あとチェンジアップと、はい、あとなんかこう沈むボールもあるんだよね、はい、外に。だからこれはね、やっぱ持ってるボールがいいわ、うん、バッターとしたら遅いボールの後に何が来ると思う？速いまっすぐそう、はい、想像するよね、はい、だからそこでチェンジアップをスッと抜くんだよ、うん、だから速いボールと思って振りにかかると、あ、遅かったみたいな。だからすごくね落ち着いてるし、はい、もう本当にこうどんなピッチャーになるんだろうっていうね。でも早川と宮城の投げ合い、うん、あのこれからもすごく楽しみだよ。はい、若い、ね、投手ですね、はいはい、オリックスが4対0、ね、さあソフトバンクと西武、はい、和田対平井、うん、2対4で西武が勝ち、はい、まあ、ソフトバンクは柳田のね一発だとか、うん、まあ、柳田が本当に一人で頑張ってるなという感じもするけども、まあ、3度の満塁のチャンスを犠牲フライの1点しか取れないというね、はい、なんかソフトバンクらしからぬ、うん、もっと畳みかけてくるようなさ、そういうソフトバンクの打線っていうのがもう本当に影を潜めてるよね、うんうん、ただ3連敗ですよね。いやいや、この、まあ、このカードはね、はい、このカードでは3連敗で、一方西武やっぱ故障者が出てる中で、はい、渡辺というねドラフト1位の、はい、まあ、選手がもうおかわり君、はい、山川みたいな、はい、3番目の、はい、なんかお相撲さんみたいな選手なんだけどまあ愛嬌があってね、はい、愛くるしいんだけど、はい、俺がホームランを打つという、はい、三振三振だったんだよ、まっすぐに合わずに、はいはい、でもやっぱり投げる方も考えるわね、もうまっすぐ狙われてるっていう、はい、抜いたボールを見事にホームランを打った。うん、なんかすごい、またね、まあ太ってる選手っていうのは無駄がないんだよね。ですごく柔らかいんだよバッティングが。だからすごく非凡なものを感じたし、この一本でなんかちょっと乗っていってほしいなっていう気がしました。はい、ね、はい、日本ハム対ロッテ、はい、加藤と鈴木の投げ、はい、鈴木っていうのはドラフト1位なんだよ、はい、ロッテのね、はい、もう見事だわこれ。やっぱね早川も見事だと思うけど、うん、この鈴木という選手も左投げで素晴らしいピッチャーだね、はい、これはなかなか点はやらないと思うよ。うーん、それと加藤、日本ハムの、はい、俺もひょうひょうとしてさ8回まで今日投げたんだけど、はい、昨年まではねショートスタートでだいたい 3,4 回投げたら終わりだったんだけどさ、はい、倍ぐらい引っ張られて1点に抑えてるというね、うん、はい、ただこの試合の中で日本ハムの方が走塁ミスがなければ勝ってた試合だよね、うん、これ。なるほど、1対1の引き分けですね。そうだから日本ハムも連敗中だしさ、はい、なんかもったいない試合を落としたのかなっていう、うん、うん、まあそういう、まあ、ざっとこうね各チームの3連戦を振り返ったけども、はい、巨人が1勝1敗1分け、はい、ヤクルトと、はい、ね、巨人は1勝1敗1分けっていうのが多いよね。そうですね。あ、ただヤクルトの前線も忘れちゃいけないね、はい、でお互いコロナの感染者出してさ、そうですね、これからが大変だと思う、はい、うん、で広島が2勝1敗、はい、やっと DeNA が勝ったという。ただ広島はやっぱ安定して強いなっていうね、ことを感じさせたカードだったね、はい、で阪神も、2勝1敗、はい、阪神が広島にやられたんだけどさ、またここら辺で持ち直した、うん、でまた近本が少しバットが触れてきた、うん、当たってきた、はい、で糸原は特に、はい、で 1,2 番がこれ本当に機能し始めると近本がね特にこれはねやっぱ得点力がものすごくアップしてくると思う、うん、でパリーグ、はい、ね、ソフトバンク3連敗、うん、西武にね3勝西武がでね、どっちかというと西武の方が苦しいと思うんだよね、はい、ただやっぱ西武の方が打つわ、うん、バッティングの差で、ソフトバンクは去年やっぱピッチャーの頑張りで打てない時も頑張って頑張って
やっぱ虎の子の1点を守ったとかさ、はい、やっぱ今はもう失点もしちゃうしさ、非常にソフトバンク苦しい状態にあるっていうことだよね、うんうんうん、で次は楽天、はい、2勝1敗、はい、ね、まあさすがにやっぱいいピッチャーが投げるとさ、はい、やっぱ安定するね、うん、うん、そう、はい、でロッテが2勝1分け、はい、うん、ロッテも調子が出てきたかなというね、うん、まあ、感じがするしけども、はい、日本ハムはもう少し頑張らないとさ、これは苦しいよね、はい、まあ、うん、火曜日からねまた3連戦が始まりますけども、はい、ただセ・リーグで感じたのは村上の頑張り、はい、やっぱチームの中心ね、はい、とやっぱこれからジャイアンツがコロナの感染 で、ね、まあ、どうなるか、はい、で DeNA がやっと一勝できた、はい、この後、うん、この後乗っていけるかどうか、はい、でソフトバンクが打てるようになるのかならないのか、うん、はい、この連敗がちょっと、うん、どうなりますかね。ただ西武は乗り切ったけど、はい、4、5、6番がいない、うん、ただ他のバッターたちが打ってくれてるから、はい、どこまで続くのかとかさ、はい、まあそういうことが非常に、まあ、次のカードでは楽しみです。はい、ね、また火曜日から、火曜日からね、はい、プロ野球応援してください。はい。